皆さんこんにちは、こんばんは。知ってエンジョイライフです。今回はタイトルにもありますように、車やバイクの劣化して白くなった樹脂パーツを復活させるというテーマでお話しします。皆さんはどのようにメンテナンスされてますでしょうか。経年劣化で色褪せたり白くなったり、色がまばらになったりして古ぼけた嫌な感じ、そんな時市販のシリコンスプレーやアーマーオールなどをだいたい塗ったりしますよね。でも効果があんまりなかったり、長持ちしなかったり、なんかいいものがないかななんて思ってネットで検索したところ、こんなもので樹脂が黒く復活できるんだという記事がありましたので、それを今回検証して皆さんと共有したいと思います。さて今回検証するのがこのハイゼットのバッテリーカバーです。ご覧の通り白く劣化しています。これに左側には市販の樹脂復活剤を塗り、真ん中は何も塗らないで、右側にはあるものを塗って約4週間後にどうなるかを見ていきます。こちらの樹脂復活剤は乳液のような液体で、付属のスポンジに染み込ませてさらっと塗れます。見ての通りすぐに黒くなり、とても塗りやすいです。少し多いくらいの感じで塗っておきます。真ん中には比較するために何も塗りません。右側にはあるものを塗ります。そうです、あるものです。さあこれを塗っていきますが、結構粘着性があってとても塗りにくいですね。塗っているとウエスの繊維が取れて樹脂のパーツに付着してしまいます。ブログにはそんなこと書いてなかったんですが、これはまずいと思い、固めで繊維が取れにくいウエスを準備した方がいいですね。もし繊維が取れてついた場合には完全に取り除いてくださいね。少しずつウエスに取り広げるように塗った方がいいみたいですね。そして全部塗り終わった後、完全に拭き取ってください。先ほど塗った樹脂復活剤はもう色が抜けてきましたね。徐々に戻っていくといった感じです。こちらが2週間後の画像です。もちろん屋外駐車ですので、紫外線にさらされ、期間中雨も降りました。さあどうでしょう。左側の樹脂復活剤の方はほぼ完全に抜けてます。そして右側の方は黒さを維持しています。さらに4週間後の画像がこちら。どうでしょうか。やはり右側は効果ありますね。そのあるものとはこれです。シリコンシーラント、樹脂でできた接着剤です。防水性に優れ、お風呂場や家の外壁などの隙間を埋めたりする建築資材です。カラーもブラック、ダークブラウン、グレー、クリアなど豊富にあります。コーキングガンを使わないチューブタイプでも数百円とお手頃な価格で売られています。劣化したバッテリーカバーやドアミラーの表面はおそらくこのような細かい傷や亀裂が入り、光が乱反射して白く見えるということらしいので、このシリコンシーラントが隙間を埋めてくれているのだと思います。さて今回の検証は樹脂復活剤を否定するものではありません。むしろ劣化していない樹脂パーツにはこれを使うべきだと思います。これで
効果のない今回のケースにおいてシリコンシーラントを検討してみるといった感じでいいと思います。これに関しては賛否両論あるかと思いますが、もしこのシリコンシーラントを使う場合はマスキングをお忘れなく。付着すると落ちにくいので、またクリアなども理論上効果はあるかと思います。結果をコメント欄にお寄せいただくと大変嬉しいです。これからもお役立て情報を配信してまいります。今回も最後までご覧いただきありがとうございます。また別の動画でお会いしましょう。さようなら。